でこっちにオイル。ちなみに22番22のボックスが本当にギリギリでしか入んないから、ほらここで当たっちゃうじゃん、ここに。これだったらほらここにペットボトルが当たってさ、工具でさフレームに傷つけることはないじゃん。このぐらいは傷つける。でこうやってグッて固定して、どうしてもこう叩かざるを得ないからさ、グッてこうね、ここに力かかっちゃうからさ、ペットボトルでこうしてない。でよく見てもらって、フィルターのところについてるパッキンのなんていうの、ゴム、真珠とかのゴムの汚れとか、そういうこう柔らかいゴミだったらいい。光ってたらやばい。これ大丈夫だね。こういうのところ大丈夫。光っとったらどうするの？金属が入ってたら嫌だなって思って、大きいものが出てきたらなんかギアが欠けちゃったりとかさ、ガーンとかってやった時にさ、そうなるからさ。このフィルターしかないんだから、ドカって純正は。
す。